しゃみは、その速度と影響において驚くべき現象です。くしゃみの速度は時速約 160km にも達し得るとされています。この高速で放出される空気と微小な水滴は、病原体を含むことが多く、そのためくしゃみは感染症の拡散に関与する可能性があります。特に風邪やインフルエンザなどの呼吸器感染症は、くしゃみによって広がることが一般的です。このため、公衆衛生上、くしゃみをする際には口と鼻をティッシュや肘の内側で覆うことが推奨されています。この行動は、周囲の人々を病原体の飛散から守るために重要です。くしゃみのメカニズムとその影響は、感染症の予防と管理において考慮すべき重要な要素です。